ビジネスリーダーにとって自分のアイデアを具体化できるのは大きな強みになります。デジタルツールが発展し、ノンデザイナーにもアイデアを具体的に構造的に見せることが容易になってきています。このクラスではデザインの知見で企業変革を強力にサポートする豊富な知見をお持ちのグッドパッチ社さんに共同で事業開発をしていただきました。最前線の実務に近い課題に取り組んでいただきます。授業の中で使用するデジタルツールはデザイナーさんたちに人気を得ながらも実務経験が少ない方にも使いやすいものをお使いいただきます。またグッドパッチ社さんの講師が入ることで実際にどのように使っているのか手元を見ながら学習することができます。この授業を受講することでデザインで仕事の何が変わるのか、またプロトタイピングのコミュニケーションツールとしての効力を体感していただければと考えております。グロービス経営大学院2024年7月期開講のデジタルプロトタイピングの授業に参加をしてくださったお二人をお招きしています。山崎真理子さん、小林匠さん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。お二人が現在取り組まれているお仕事やキャリアなどについて簡単に自己紹介をお願いいたします。はい、ありがとうございます。山崎真理子と申します。私は新卒から専門商社に勤めておりまして、現在は新規事業開発部で、資源循環の領域でお仕事をさせていただいております。メインの業務としましては、大手スーパーさんと一緒に協業で、リサイクルのプロジェクトをやっておりまして、私プロジェクトリーダーという立場で川上から川下までのすべてのステークホルダー様と一緒に対話をさせていただいて持続可能なリサイクルのスキームを今構築しております。であと今回受講のきっかけとなったもう一つプロジェクトとしてリユース事業の担当も今やらせていただいております。私は銀行でキャリアを積んできました。その中でも法人部門の中で、ずっとキャリアを積んできて、その前半ではいわゆる皆様が見かけられる視点というところで法人のお客様に融資だったり運用の提案だったりそういった総合的な金融のソリューション提供に関わらさせてもらっていました。で直近2年半はいわゆる視点から離れて本部で営業推進業務の支援だったりというのに取り組まさせてもらっています。その中でまさに今回の受講のきっかけになった新規事業の推進プロダクトマネジメントであったり直近また足元の半年間ではいわゆるビジネスマッチング業務というものに関わらさせてもらっています。所属する金融グループでは本当に幅広いソリューションを提供することができるんですけど、それだけじゃお客様の経営課題解決できないことがいっぱいあります。例えば本当に新規事業だったりテストマーケティングだったりそういったところに関わるにあたって今までの自分の経験値暗黙知だけではなくてしっかりフレーム化というか構造化してお客様に喋れるようになれたらいいなと思ってこの科目受講しました。お二人この科目を受講しようと思ったきっかけについてもう少し詳しく聞かせていただけますか。私は先ほど少しお話しさせていただいたリユース事業に関して今回まさにウェブアプリを使ったサービス業のお客様と一緒にユーザー様に対するユーザー様との接点を持つようなサービスを今回開発することになりまして、今まで全く開発会社さんとのお話をすることもございませんでしたし、アプリそのものも関わることが初めてでしたので、そういった会話の方法みたいなプロトタイプを通した会話の方法を学べたらなと思って受講いたしました。はい、小林さんは特段なんかきっかけっていうのはありましたか。あります。自分自身がまさに新規事業のこれはビジネス寄りのプロダクトマネジメントみたいな立場になった時に本当にいろいろな開発の方々込めた思いサービスとか機能とかっていうのをいわゆる今視点で働いている方々からを通じて法人のお客様に届けるそういったミッションを抱えている中でこれだけ幅広い多様な商品機能があるこのプロダクトをどう扱ってもらうかあるいは今後どういうふうにバージョンアップをさせていくとか本当にいろいろな場面に立ち会わさせていただくことができていました。もちろん私ビジネス寄りだったので開発に直接関わるということはなかったんですけれども今度自身が関わる時にはそういった知見であったりっていうのをビジネス寄りの知見だけじゃなくてしっかりその前提を持った上で取り組めたらなというのでこの科目を受講しました。このビジネスマッチングの業務ではお客様に対してが
新規事業こんなこと困ってるんだとか相談を持ちかけられたときに、単純に販路の拡大、お客様とお客様を紹介して、売上の数量を増やしましょうと、そういう提案だけじゃなくて、しっかりお客さんプロダクトや新規事業やアイデアに対して、いやここはこうなんじゃないですか、こういうふうにしたらいいんじゃないですかって喋れるようになれたら、より良い価値っていうのを提供できるんじゃないかなと思ってこの科目を受講しました。はい、受講する前にはもちろんどういった科目かっていうのは分からなかったと思うんですけど、その時に、科目に対して期待してたことっていうのは小林さんの場合はコミュニケーションの部分があったのかなと思いますが、山崎さんいかがですか？私もそうですね、小林さんと同じでコミュニケーションの部分が特に課題感といいますか、全く今までアプリという形のあるものでビジネスをしたことがなかったので、実際にお客様とお話しした時にお客様の悩みでしたり目指したいものをどうやってコミュニケーションの中で引き出すか、でまたお客様が求めているものをどうやって的確に形にしてもらうのかっていう、今度は開発側の方とのコミュニケーションの方法っていうのが、この授業で学べるのかなっていうふうに思って、こちら期待をして受講させていただきました。はい、小林さんもじゃあ同じようにやはりプロダクトの幅が広がった時にどのようにそれについて各々のお客様とコミュニケーションを取ったらいいのかっていうところに期待感があったっていうことでしょうか？おっしゃる通りですね。また一つ期待していたのは、自分自身が、いわゆる金融の中で営業として今度金に特化してきた、アカウンティングやファイナンスに特化してきた中で、これから銀行の業界環境としては、効率的に業務を進める中でやっぱりデジタルの知見っていうのを積まなきゃいけないよなっていったところで、このデジタルという名前を冠しているこの科目に関心を抱いたっていうのが期待でした。実際にアプリだったりとかっていうのを普段触ることがないものにも体験できる学びが得られるっていうのをすごい期待していたことでした。未経験でアプリ開発を授業の中でできるってなかなかない機会ですよね。はい、多分業務でやってごらんって言われるとできるんですけど、すごい緊張するというか、初めからまさにこの科目の学びだと思うんです。初めから完成体を目指してしまって、多分かなりの手戻りだったり失敗とかっていうのをしたかもしれないんですけれども、そういったことっていうのをこの科目を通じて何でしょうか、防ぐとまでは言いませんけれども、何か気づけるようになったかなっていうのは振り返ると思いますし、まさに期待してた通りだったかなというふうに思います。今デジタルプロトタイピングという科目に対する期待感を聞かせていただいたんですが、実際に受講してみて皆さんご自身の実務でどんなふうに役に立ったっていう、もしエピソードがあったら教えていただけますでしょうか？2つほどエピソードございましてお話しさせていただきます。1つ目が授業で習ったオブジェクト思考という考え方がすごく実務をブラッシュアップさせる上で役に立ちました。オブジェクト思考っていうのはユーザー様が実際にサービスを通して一番価値に感じているものでしたり、得たいものに対してどれだけ最短距離でこのプロセスを組み立てるかというところにあったと思うんですけれども、実際に私たちも当時プロトタイプはあったんですけれども、今一度そのオブジェクト思考の考え方を通して見直してみたところ、まだまだ結構無駄もあったりして、でかつ、アプリだけではなくてフィジカルの店舗のオペレーションの部分も含めてお客様の立場に考えた時にかなりそこから無駄を省くことができて、とてもそのオブジェクト思考が実務のブラッシュアップにすごい役に立ったなというふうに思っています。2つ目に関しては、これは授業で習ったエッセンスの部分にはなると思うんですけれど、物語の重要性みたいなところが少し役に立ったなと思っています。私たちのサービスでは今回デザイン会社の方にもそのアプリのこの世界観とかロゴとかを設計するところをお願いしてたんですけれども、今回そのサービスは結構環境に関するサービスでして、情緒的な部分の価値をすごく大事にしているサービスになるので、いかにビジュアルで伝えるかというところで、私たちが考えるそのペルソナの方がどういったカスタマージャーニーを経てどういう気持ちになるかというところをちゃんとこのデザイン会社さんにお伝えする際に授業で何度も作り直したストーリーボードのプロセスみたいなところはすごく役に立って、おかげさまで自分たちに結構しっくりくるようなものを今作ってもらっているところです。実務でお役に立って嬉しいです。はい、ありがとうございます。小林さんは何かエピソードがありますか？はい、あります。この4月から実際に現場に出て法人のお客様の経営課題
だったり事業戦略でプロダクトのお悩みを伺う中で、例えば本当に上場企業からいわゆる中堅中小企業、幅広く我々ご担当させていただいてます。別に新規事業のお悩みっていうのは本当に企業の大小関わらずある中で、どうしても皆さん自分たちの会社が持つ全ての思いだとか提供できるもの、あるいは世の中に提供したい価値っていうのは本当にさまざまな思いっていうのがその一つ一つに込められている。でもうまくいかないんです。ちょっと銀行さん何か相談に乗ってほしいっていう場面がよくあるんですけども、今まで販路を拡大支援するために本当に大きな企業を紹介しましょうとか、この取引先さんでアライアンスを組んで販路を拡大しましょう、本当販路の拡大、数量の拡大での話しかできなかったんですけど、この科目を通じて、いやお客様とこのプロダクトを通じて何を実現したいでしたっけとか、まさにその絞る、この科目の中で一番私が苦労したのは提供価値を絞る、まさに山崎さんがおっしゃったオブジェクトを絞る、オブジェクトを特定する、それをお客様とディスカッションするときには対応させてもらってます。それをさらに何でしょうね、わざわざそういった横文字を使わずに自然な中で会話に取り組めるようになってきたかなと思うので、非常に活かせるかなというふうに思っています。とっても嬉しいですね、そのお言葉を2人から聞けて。はい、ありがとうございます。この科目はグループワークで勉強する科目になっていました。グループの中のメンバーともさまざまなディスカッションをしたりとか、時にはコンフリクトが起きた時もあると思うんですけれども、クラスメートと一緒になって学ぶことでの得られたものっていうのがあったら教えていただけないでしょうか。印象に残ったことは2つありまして、まず1つ目がDay1 から Day6 に通して講師の先生がおっしゃってたクイックに最後までやりきるっていう授業のなんていうんですか、価値観みたいなところがなんかすごいポイントだったなと思ってまして、Day6 の発表ではどのチームもすごい素晴らしい発表だったんですけれども、やはり早い段階で結構早く決めきって何度も回しPDCA を回せていたチームのやっぱ完成度はやっぱりすごい目を見張るものといいますか、すごいできていて、やっぱり実務、今回は授業でしたけれども、やはり実務的なところですと、自社でしたり、あともしくはパートナー企業様とかがいる場合はどうしても時間的な制約っていうのがあるので、いかにその時間の中で早く決めきって回すのかっていうところはすごい大事だなと思っていて、その良いチームからはすごい学ぶところがあったなというふうに思っています。あと2点目は、グループワークそのものになるんですけれども、ちょっと今回たまたまちょっと私が割となんかリーダーっぽい役割をやらせていただいて、あんま慣れてはいなかったんですけれども、やはり2年生というところもあって、皆さん結構このケンプロでしたり、あと授業自体は難しかったりしますし、あとお仕事もすごい忙しかったりしていて、その中でも初めての Figma も使った授業というところで、まず結構このタイムマネジメント的なところもすごい苦労しましたし、その中で毎回なんていうんですかね、授業が終わったらその次の授業までもうまず先にみんなのスケジュールを抑えたりとか、あとやっていく中でこの人今すごい忙しそうだからこれを振ってあげた方がいいかなっていう役割分担をいろいろ考えてみたりとか、あと結構 Day6 は最後みんなのそれぞれの個性がちゃんと光るような役割分担しようと思っていて、なんかそういったそれぞれのメンバーの良いところをなんか見る、なんか目を養うこともできたりしていて、なんかもっと実務でちゃんとできるんじゃないかっていうふうになんかすごいやっぱり少し社外で違う年齢のいろんな違う方とやることでやっぱ少し緊張感を持ってできたので、なんか改めて自分の日頃のなんていうんですかね、振る舞いみたいなところを見直せられたっていうところで、すごいグループワークは難しい部分もあったんですけど、すごい自分の成長につながったなというふうに思ってます。自分のなんか持ってる隠れた部分まで含めてリーダーシップを引き出したっていう、実感があったということですね。そんな感じかなというふうに、新たな自分の一面もちょっと見れたなって思います。とても素敵ですね。はい、はい、ありがとうございます。小林さんはいかがでしたでしょうか。はい、本当に多くの学びがあったかなと思います。クラスの学びとして一番そうですね、私が印象的だったのはやはり Day4 の中間発表のタイミングが私すごい印象的でした。本当にそこでは皆さんが思い思い今回のクラスではケースは一つしかなくて、そのビジネス課題に取り組んでいくと、解決に取り組んでいく内容でしたけど、皆さんその課題解決っていうのを忘れて自分たちのプロダクトを良くしようとどんどんいいものが出来上がってきて、結果的に皆さん発表する時にはゲームだったり本当に多種多様な面白い商品が出てきたんですけど、結局じゃあこれってその課題解決にどう生きるんだったりとか、それがじゃあどうビジネスに生きるんだっけみたいなのはその講師の方
皆さん南波さんからですね指摘あるのを見てですね、そうだったなと得てして現場でもだったり本当に日常生活でも目的を忘れてそれが目的化するみたいなことがあるので、本当にそれを普段のそうですねグロービスのクラスだとケースを通じてそれを学びますけれども、このグループワークではまさに自分たちと一緒に同じものを学んでいる他のチームからまさにその失敗事例だったり難所の有無っていうのを見れることができた。これが本当にこの科目のすごい素晴らしいところがあって学びだったなというふうに思っています。ケースに設定されたお客様の課題に向き合っているんですけど、そのうちに自分たちの作っているプロダクトにどんどんその手段が目的化していって、それを良くすることに一生懸命になって、それを中間発表の時にハッと気づくっていうすごくいい経験ができましたよね。はい、ありがとうございます。それではこの科目を受講するか迷っている方にアドバイスがあったらお願いいたします。やっぱりテクノベート科目っていうと実務でやっていないと全然置いてかれちゃうんじゃないかっていう多分すごい不安をお持ちの方もいらっしゃると思います。で、私自身も実際全然そんなこの授業を受けるまで Figma っていう存在自体あんまり知らない中で受講したんですけれども、先ほどこの中でお話しさせていただいたように実際実務で使わなくてもいろんなその日頃のビジネスでのコミュニケーションで使えるエッセンスっていうのはすごいいろんなところで学ぶこともありますし、実際すごい使えたなっていうところもあるので、ぜひ少しでも興味を持ったらまずは一歩踏み出してこの授業を取っていただけたらすごいまたいつも見てる世界が少し広がるんじゃないかなって思うので、ぜひ勇気を持って一歩踏み出していただければというふうに思ってます。ぜひとも必修化したらいいんじゃないかって思うぐらいなんですけども、私がお勧めしたいのはそういったデジタルとかに関わったことがない方々にも受講してほしいなと思ってます。でかつそのデジタルに今関わってなくても受けてみるとやっぱりこれは新たな気づきというのは絶対あると思います。たまたま今回ケースではデジタルのアプリ開発にフォーカスしてましたが、多分現業のサービスプロダクトでもこれは多分生きるに違いなくて、本当に新たなものを生み出していかなければならないこのご時世の中でどういったふうに物事を進めていく、まさにこのプロトタイプをして事業化していく、その本当に01始まりのところっていうのをこのクラスを通じて学ぶことができるので、僕はもう本当にグロービスに通われる皆さんにですねぜひともこれを受講していただきたいなというふうに思ってます。この科目、外部のデザイン会社、デザインファームと呼ばれる会社と一緒に開発した科目だったので、そのデザインファームの、方々がどんなふうな言葉を使ってどんなふうにお仕事をされているのかを垣間見る機会もあったかと思うんですけども、そういった経験もお二人にとても役に立ったのではないかなと思うんですが、それはいかがだったでしょうか。デザインを携わられている会社さんで、かつデザインの学校も出られたような方々でしたので、まだまだ私たちも勉強中なんですけれども、そういったそのデザインの基本的な知識の部分も分かりやすく図解で教えてくださったりしていて、一つまた自分の引き出しがすごい増えたなというところで、講師の方々もすごく魅力的な授業だったなというふうに思っています。私からすると普段なかなか関わることがない属性の業種の方々だったので、コミュニケーションの取り方というかっていうのも印象的でした。まさにオブジェクト思考とか横文字の言葉とか新たな学び、新たなその領域の知識のインプットっていうのは当然得ることができたんですけれども、やはりこのデザイン思考に通じるところとして消費者の人たちの体験価値どう動いていくのかみたいなことを前提にプロダクトを開発されるっていうのは私の今までのキャリアの中では全くなかった。マクロ環境があってそこに経営戦略があり事業戦略がありどんどん落とし込まれてプロダクトが出てきていくものだというのが私の固定概念だったので、そういったことを普段体験価値、お客様とか消費者の人たちの動きとか機微とかそういったところが汲み取ってデザインを作り上げていく、プロダクトデザインされていく人たちとのこの6日間の学びというのはすごい印象的かつ素晴らしいものだったなというふうに思っています。この科目の中では Figma というデジタルツールを使って新しいプロダクトサービスをデザインするということを皆さんにやっていただくんですが、その中で Figma を使うっていうことに対して
我々講師の側も受講者の皆さんたちがどういう反応を示すのかなっていうのはとても心配していたところではありました。ところがもうその使い方を超えるところに学びがあったっていうのが私たちも最初の1回目の開講を通じて得られた経験でした。お二人ともこの初めての科目にですね勇気を持って一歩踏み出していただいて、そして次の学ぶ学生さんたちに伝わる良い示唆を残していただきまして、本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。